最近さ、うん、全然寝れへんねんな。なんかいいベッドないかな。お、ちょっと待って、これ何？いびきに反応するベッド。AI もここまで来た。ちょっと寝てみていい？ではちょっと失礼して。あ、めっちゃもう背中が喜んでる。どんな寝心地？なんか無重力。無重力？なんやろこのボタン。なんか押したやろ。0G やろ。そう、すごい上がってる。それ下がれそう。人体工学に基づいた角度らしくて心地いいらしい。どう違う？なんかもう呼吸めっちゃ楽。てかちょっと待って、今手動でやったけどさ、フラットな状況からいびき感知して勝手に今の角度にしてくれるんやって。すごいな。っていうことはずっと呼吸楽や。だから AI 搭載ってこと？なるほどね。これめっちゃ良くない？